天国はある家の主人が自分の葡萄園に労働者を雇うために夜が明けると同時に出かけていくようなものである。彼は労働者たちと一日一デナリの約束をして彼らを葡萄園に送った。それから9時ごろに出て行って他の人々が市場で何もせず立っているのを見た。そしてその人たちに言った。あなた方も葡萄園に行きなさい。相当な賃金を払うから。そこで彼らは出かけて行った。主人はまた12時ごろと3時ごろに出て行って同じようにした。5時ごろまた出て行くとまだ立っている人々を見たので彼らに言った。なぜ何もしないで一日中ここに立っていたのか。彼らが誰も私たちを雇ってくれませんからと答えたのでその人々に言った。あなた方もブドウ園に行きなさい。さて夕方になってブドウ園の主人は管理人に言った。労働者たちを呼びなさい。そして最後に来た人々から始めて順々に最初に来た人々に渡るように賃金を払ってやりなさい。そこで5時ごろに雇われた人々が来てそれぞれ1デナリずつもらった。ところが最初の人々が来てもっと多くもらえるだろうと思っていたのに彼らも1デナリずつもらっただけであった。もらった時家の主人に向かって不平を漏らしていった。この最後の者たちは1時間しか働かなかったのにあなたは一日中労苦と暑さとを辛抱した私たちと同じ扱いをなさいました。そこで彼はその一人に答えて言った。友よ、私はあなたに対して不正をしてはいない。あなたは私と一でなりの約束をしたではないか。自分の賃金をもらっていきなさい。私はこの最後のものにもあなたと同様に払ってやりたいのだ。自分のものを自分がしたいと思うよ、したいようにするのは当たり前ではないか。それとも私が気前よくしているので妬ましく思うのか。このように後のものは先になり先のものは後になるで。ここまでであります。今日はこの聖書の箇所から気前のいい神という題でメッセージをさせていただきます。今日はですね、私がとても大きな影響を受けた聖書の箇所であります。ここはまあ難しい、理解するのが難しいところでもあると思います。こんなの変だよという箇所であります。朝から働いた人も夕方から来た人も一気にずつもらった。私が好きなようにして何が悪いんだと主人は言った。このイエス様の例え話、変だよという感じもしますね。大体聖書の中で変だよと思う箇所は、大切なメッセージが込められています。引っかかる、わからない、そういうところこそ味わっていく中で御言葉をしっかり聞いている中で開かれてくるメッセージがあります。今日はそういうところだなって思いますね。イエス様が例え話をされました。こういう話であります。ある人が、ブドウ園を持っていました。まあ、朝早く、何時頃でしょうか、6時か7時か朝早くというのがありますから、まあ、早かったですね。夜が明けると同時に、出かけていきました。この人は市場に行ってブドウ園で働いてくれる人を募集しました。1日1デナリで働いてくれ、まあ、当時の相場だったのでありましょう。とにかくそういう約束をして労働者を雇いました。1日頑張ったら1デナリだよ、1日頑張ったら1デナリだよという約束をしてこの労働者を雇うわけであります。9時ごろにまた行ったら、また人がいました。うちで働いてくれということで、働いてもらいました。お昼頃に行ったら、また会いました。だから働いてくれ。3時に行きました。また、いたのでうちで働いてくれ。そうして、ブドウ園に連れて行きました。そして5時にも行きました。まだ人がいました。なぜ何もしないで一日やってたんだと
お前たちは一日何してたんだ、いえ誰も私たちを雇ってくれないのです、言いました。じゃあいいから、じゃあうちの畑で働いてくれ。夕方6時頃でしょうか。さあみんな、みんなにさ今日の賃金を払ってやってくれと主人がしもべに言いました。そこで夕方から来た人から最初に呼ばれて賃金をもらいました。もらってみたら1でなりだったのであります。あれ順番違いますね。あ違うのか、はい、1でなり、あ1でなり、夕方来た人が1でなりもらったわけでない。ですから夕方もらった人が1でなりを見て朝から来た人はちょっとワクワクしたんですね。この1でなりじゃなくなるんじゃないか、ちょっとワクワクした。まあエクサイティングというかエクスペクティングというか期待をしたわけですね。この夕方から来た人が最初に呼ばれて賃金もらってみたら1でなり、と思ったと思います。大喜びしたと思います。1でなりすごい、本当に、本当に1でなり、なんでそんなにもらえるの。いやそれを見てこの朝から来た人は自分はもっともらえると思った。皆さんはどうでしょうかね。何でなりくらいもらえると思いますか。何でなりくらいもらえると思いますか。まあ今日は手を挙げてくださいとは言いませんけれども、どうでしょうかね。生きてなりもうちょっともらえると思う人、やっぱり嬉しくなっちゃいますけど、いやもう生きてなり全然 OK、生きてないもう全然 OK、 そういう方もいらっしゃるかもしれませんけど、だって朝そういう約束したからもう私はそれで満足です、まあ、そういう方もいらっしゃると思いますけれども、まあ、私だったら多分まあちょもうちょっともらえるかなと思ったと思いますね。2でなりかな、いや 5でなりかな。だって夕方から来た人は5時から6時くらいですから 1時間くらい、1でなりですから、まあ、10でなりもらえるかもしれない、12でなりもらえるかもしれない、いやこの暑い中頑張ったんだからボーナスも込みで15でなりもらえるかもしれない。もう夢がどんどん膨らんでったと思いますね。ワクワクしたと思います。でも受け取ってみたら、あれ生きてない。このまず旦那、後から来た人からもらったわけですから、3時からの人、お昼からの人、みんな生きてない、そして自分たちも生きてないなんだ。あれ生きてなり、がっかりしたことでありましょう。期待は裏切られると怒りに変わります。この人々は主人に文句を言いました。私たちは一日中頑張ったんですよ、暑い中も働いたんですよ、でも夕方働いた人たちと同じですか。それはあんまりじゃないですか、そう言ったわけですよね。そしたらこの主人が言いました。私はあなたと一日一でなりの約束をしたではないか、何も悪いことはしていないよ、私はあの夕方来た人たちにも良くしてやりたいんだ、私が自分のお金を好きにして何が悪い、当たり前だろ、それとも私が気前がいいのが妬ましいのか。今日はこの聖書の箇所から神様が気前がいいお方なんだって、本当に豊かに与えてくださるお方なんだ、私たちはそれを感謝して歩んでいくのだということを2つのポイントでお話したいと思うのであります。この本当に何だ、何かおかしい、いやこれは納得いかない、そういう箇所だと思いますけれども、でもあこれは本当にありがたい話なんだ、本当に神様は気前のいい方なんだ、そのことを分かってさせていただきたいと思うのであります。まず第一に神の国の生き方ということであります。The way of life in the kingdom of God。神様のこの国の生き方はどういう生き方なのか。こんなことはありえないよというふうによく言われます。特に経営者の方から。お仕事をしていやビジネスをされて、この会社を持っていらっしゃる方、自分が経営している方、こんなことありえない、こんなことやったら大変だよと言われます。経営成り立たない。しかしよく読むとこれは経営成り立つ、これはですね最初に天国はで始まってるわけであります。この例え話は天国はで始まってる、これ大切な一つのことですね。この世界の常識を言っているわけではありません。資本主義経済の原則を言っているのではないのであります。
このような当たり前のことを言っているのではないのであります、まあ、今から170年前、今から170年前でありますけれども、マルクスとエンゲルスが共産主義宣言を発表しました。共産主義、私たちが持てるものを分かち合っていくんだ、いや、このお金持ちがこの全てをこの支配しているの、それはおかしい、労働者がそれを取って、それを分け合ってそのやっていくんだ、共産主義宣言を発表しました。100年前にはロシア革命が起こりました。ちょうど100年前の去年の100年前でしょうかね、ロシア革命が起こりました。その後、共産主義が世界各地に広がりました。一部の人が財産を独占するのではなく、みんなが平等に財産を分け合う、共有する、それは素晴らしい世界が実現すると信じました。しかし、その世界的な本当に多くの人々の犠牲のもとに、このなされた実験は失敗しました。ソ連は崩壊してもう27年経ちます。もう27年前ですね、ソ連が崩壊したのが。大きな理由は2つでありました。指導者が腐敗するという人間の罪の問題を軽く見ていました。あまりにもユートピア主義でありました。指導者は腐敗するんだ。もう一つは、働いても働かなくても同じだったら人間は怠ける傾向がある、この罪の問題も軽く見ていました。だから私たちはこの主人みたいなことをしたらダメだよと思うのであります。こんな主人みたいなことをしたらダメだって私たちは思うのであります。でもこれはそういう経済の話をしているのではない、天国の話をしている。天国はこういうところだ、それが一つでありますね。でもその時もう一つ勘違いしないでいただきたいのでありますが、これいつもお話してますが、この天国というと大体死んだ後で行くところと理解されることも多いんです。もちろんそれはなくはないんですが、それが全てではないのであります。これが死んだ後に行くところだと思うとどうなるかというと、ね、死んだ後私たち天国に逃げてくださるんだ、その天国のことを言ってるんだと思うと何が起こるかというと、そうか、この世で朝から来た人も夕方から来た人も同じか、ああこの世で一生懸命やっても最後にちょこっと信じても同じならば、一生好きなことをして最後の最後ちょこっと信じればいいんだ、そう思う方もおられる、いや平気でそういうことを言われる方もいらっしゃいました。本当に私は死ぬ直前に、僕はもう好きなことを全部して死ぬ直前にイエス様信じて天国に入れてもらうんだ、そういう方がいらっしゃいました。まあその方はもうしっかりそんな最後の時を待たないでイエス様を信じて歩んでいらっしゃいますけれども、でもですね、本当に私たちこれが死んだ後の世界のことを言ってるんだなったら、私たちはこの世ではもう好きな、別にもう自由勝手にして、死ぬ直前に「あ、イエス様ごめんなさい」お祈りして、それで天国に入れてもらったらそれでいい、そういう人たちが続出するだろうなと思うんでありますけれども、でもそれは違うのであります。まあそういうことをね、そういうことが出てくるっていうのは、クリスチャンのお互いがいかに魅力のない生き方してるかということも感じますけれども、神様を信じて歩むって本当に素晴らしいんだよ、神様を信じて神様と共に歩むって本当に素晴らしいんだよってことを、本当に私たちがもっともっと表しているならば、私たちはもっと周りの人たちは、ああイエス様を信じるって素晴らしいんだなって思うんでしょうけれども、私たちがただ我慢して信仰している、死んだ後に天国行きたいから、死んだ後に地獄行くの怖いからこの世では我慢しているみたいな感じで歩んでいるならば、私たちは本当にこの神様のこのメッセージ、イエス様のメッセージを台無しにしているわけです。そうじゃなくて聖書に出てくる天国は死んだ後に行くところというだけじゃなくて、この天国はユダヤ人の人たちがこの神様という言葉を、この神この変な言葉、この
ユダヤ人の人たちが神様って言葉をあんまり使いたがらなかったから天国って言葉になったわけで、本当は神の国と言っていい。神の国っていうのは神の支配、神様の支配と言っていい。だけど神様は何によって支配するかって、うるさいお前、俺たちの統治、俺の言うことを聞け、神様はそういうふうに言うのではなくて、愛を持って支配するんだ、愛を持って私たちを満たしてくださるんだ、愛を持って私たちの心をいっぱいにしてくださるんだ、愛の支配であります。そしてそれは神の愛に満たされる生涯であります。神様の愛に満たされること、神様の愛に満たされた心、神様の愛に満たされた歩み、神様の愛に満たされた生活、そういうことであります。だから天国は、天国って言葉、聖書の中で天国って言葉が出てきたら死んだ後のことをすぐ考えないで、天国って言ったら、ああ神様と共に歩む生涯、神様の愛に満たされた 愛の歩み、そのことを言ってるんだな、そういうふうに思っていただきたいと思うんでありますけれども、だからこの例え話は神様の愛に満たされた生涯の話なんだよ。神様の愛に満たされた歩みってこうなんだよ。私はこんなに頑張ったんだよ、神様愛してください、神様私はこんなに頑張って、あの頑張ったのにあの人と同じレベルってなんで変でしょう、そういうことじゃないのであります。神様は私たちのことを思いっきり愛してくださって、神様は私たちに豊かに与えてくださって、そして私たちを満たしてくださる、それに応えていく生き方、それが神様の愛に満たされた歩み、満たされた心、満たされた生涯なのであります。このような私にも神様は声をかけてくださって、このような私にも神様は声をかけてくださって、私のことを心にかけてくださって、私に私のブドウ園で働きなさいよ、そのように私たちを招いてくださるので、豊かに私たちを満たしてくださるのであります。愛してくださるのであります。気前よく、気前よく与えてくださるのであります。それがこの例え話のポイントなのであります。この死んだ後にこういうことが待ってるよ、死んだ後にこのいいご褒美があるよ、だからこの世では頑張っていきましょうね、そうじゃなくて、いや早く信じた人も後から信じた人も同じなんですよ、いやもちろんそうでありましょう、でもそれ以上にこの世の生涯において神様はあなたにどんなに豊かに与えてくださっているのか、神様はどんなに気前よく与えてくださっているのか、どんなに本当に神様は私たちにふさわしいものを超えて豊かに与えてくださっているのか、そのことを感謝して歩んでいきましょう。それがこのイエス様のお話のポイントなのであります。そして2番目のポイントに進んでいきたいと思いますけれども、それは一方的な恵みで、もう一つこの例え話を読むときに大きな問題になるのは、私たちはこの話を読むときにどうしても私たちは、まあこれもいや人によって私は違いますよって方もいらっしゃるでしょうけれども、多くの場合自分は朝から働いた人の立場に身を置いて読んでいることになります。自分はこれどうですか、皆さんこれ読んで、この聖書の言葉を読むときに私はどこにいますか。朝早くにいますか。昼頃の人ですか。夕方から来た人ですか。それともそれを横から見て、いやーいやーひどいよなーっていうふうにちょっと批判をしている傍観者でしょうか。多くの方々は、私たちは多くの者たちは朝から来た人の立場で読むと思います。こんなに頑張った、こんなに一生懸命頑張った、そういう経験が私たちにもあるのではないでしょうか。またそこまでいかなかったとしても、傍観者のようにしなって朝から来た人に同情して、そうだよな、それじゃ腹立つよな、どうにもないよなと思って読んでいるのではないでしょうか。またはこの経営者のようになって、いやこれはやっちゃダメでしょうというふうに言いながら読んでいるでしょうか。この話は
19章の続きです。この話は19章の続きです。イエス様がお金じゃなくて神様を頼りにしなさいよ、あなたはお金を頼りにするんじゃない、本当に神様を頼りにするんだよ、神様が本当にこの私たちが頼るべき方なんだよってことをお話しなさったときに、このペテロが私たちはこんなにしてました、すべてを捨ててあなたに従いました、だから大きな報いがありますよねって言った、その質問というかアピールというかそれに対する答えとしてイエス様がされたお話なのであります。だからペテロも朝から来た人の立場でありました。私たちも多くの場合その立場でおります。でも本当は私たちは一人残らず、私たちは例外一人もなく、朝からではなく夕方から来た人なのであります。こんなにやった、こんなに頑張ってると私たちは言うけれども、そんなこと言って神様は与えることなんか与えられることができないと聖書は言うのであります。神様が当たり前のような、神様が私たちに私たちのしたことに対する報いを与えようとするならば、私たちにはこのような豊かなものを与えることはできないんだということを聖書は語っているのであります。ローマの6章の23節にこう書いてあります。罪の支払う報酬は死である、しかし神の賜物はイエス・キリストにおける永遠の命である。罪の支払う報酬は死である、しかし神の賜物はイエス・キリストにおける永遠の命である。これですね、よく見るとこれは全てがパラレルになってますね。罪の支払う報酬は死である、罪という言葉と神という、しかし神の賜物、罪と神がこのパラレルになってますね。そしてこの罪の支払う報酬は死である、罪の結果この与えられるのは死なんだ、それに対して神様は、永遠の命を与えてくださる。だから私たちのこの罪は、死を与えるけど神様は命を与える。ところがですね、その真ん中に入っているその言葉はですね、報酬、罪の支払う報酬は死であるけれども、神の賜物は、だから報酬っていうと死だけれども、神様はギフトとして私たちに永遠の命を与える。もうこれちょっとぐちゃぐちゃですので、もうちょっと説明すると、罪は、整理すると、罪は死を与え、この神様は命を与えるけれども、この罪は報酬として死を与えるけれども、神様はギフトとして命を。これ本当に大切なことです。私たちが報酬、こんだけ頑張りました、こんだけ祈りました、こんだけ聖書を読みました、こんだけこの教会の歩みの中で大切なことをやってきました、だから私はそういう報酬というレベルでリワードとかウェイジとかそういうレベルで考えるならば、私たちは死しかない。でも神様は私たちに永遠の命を与えてください。神様はギフトとして私たちに永遠の命を、私たちは頑張りましたって言ったって神様の基準で言えば罪人でしかない。私たちみんな神様の愛をいただく資格はない。私たちみんな夕方から来た人なのであります。何もやることなくて誰も雇ってくれませんからと言っていじけているようなものだけであります。でもその私たちが神様の恵みによって声かけていただいて、うちの働きで働けようって声かけてくださって、そしてこんなにもらっていいんですかって与えられる、この私たちは夕方に来た人なんだってことが分かると、この物語は不公平の物語じゃなくて感謝の物語になります。どんでん返しっていうか、ぐるっと舞台が回って、自分が夕方来た人だと分かると、ああありがたいな、
嬉しいなってストーリーになる。私たちが不公平だ、納得いかないって思ってるのは、自分が朝から来た人だと思っているから、いや朝から来た人だと勘違いをしているからなのであります。この最後の言葉はそういう意味で、このように後のものは先になり、先のものは後になるだろう。先のものが後になり、後のものが先、これどういう意味か、自分が先の人だと思っていると後になるよ、恵みがわからないよ、自分が後の人だと分かっていると恵みがわかる、喜びが湧いてくるよ、先の人になるよ。本当に私たちが自分の罪深さ、弱さが分かると、自分の本当にこの貧しさが分かると、自分が夕方に来た人だってことが分かると、ああ本当に神様はこんなに与えてくださってるんだって喜びが湧いてきて、そしてこの朝の先の人、先を歩くような喜びに与えられる。先の人だと思ってると、自分は朝から働いて一生懸命やって、こんなにやってきた、こんなにやってきた、そう思ってると、私自分は神様への感謝が湧いてこないで、自分後のものになってしまうよ。私たちは自分が後のものなんだってことが分かることが大切なのであります。だいたい考えてみてください。この中で損をした人は誰でしょうか。このストーリーの中で損をしたのは誰でしょうか。朝から来た人は損したでしょうか。いいえ、損してません。この武道園の主人が言う通り、一日生きてなりの約束をして、一日頑張って、その労働の対価として生きてなりをもらった。何も損をしてない。では昼来た人はどうでしょう。昼来た人は生きてなりもらいました。得しましたね。一日の労働の対価を半分の労働で得たのでありますが、得をしました。夕方来た人はどうでしょうか。すごい得をしました。1時間の労働で1日の労働の対価を得たわけでありますから、誰か損しましたか。誰が損したんでしょうか。誰も損してませんか。だけど誰かが得をしてるなら誰かが損してる、そんな気がしますが、みんな得したんでしょうか。まあ究極的なことを言ったらそうでしょうけども、まあとりあえず誰かが犠牲を払ったという意味では、この部分が働いてないのにお金払ってるわけですから、犠牲を払ってるわけであります。誰ですか。主人です。自分が犠牲を払って人に得をさせた、自分が犠牲を払ってその相手に得をさせたのは誰ですか。主人です。そうなんです。この主人はもちろん神様です。神様があなたのために、神様が私たちのために犠牲を払って、私たちに愛を注いでくださって、私たちが当然いただくはずのものではない、本当に豊かな、はるかに超えた豊かなものを与えてくださったのであります。神様は一人子イエス様を与えてくださって、私たちのためにあの十字架の上で命を、イエス様が命を成り出してくださいました。本当に大きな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 、この例え話には入りきらないような大きな大きな大きな犠牲を払って、私たちを豊かに満たしてくださっているのであります。私たちはその愛をいただいているんです。私たちどうしましょうか。皆さんどう思いますか。翌朝どうしたでしょうか。翌朝この夕方来た人たちはどうするでしょうか。翌日この夕方来た人はどうするんでしょうかね。朝早く市場に行って、誰よりも早く市場に行って、この主人を探して、昨日はありがとうございます、今日は朝から一生懸命働かせてくださいと言うのではないでしょうか。多分そうだろうと思います。いや全然違いますよとか言うかもしれませんが、多分そうだろうと思います。でももしかしたら
なんだこの主人甘っちょろいな、また明日の夕方行こう、また明日夕方行こう、そして1時間でたくさんのものをもらおう、思う人もいるかもしれません。最初にお話した共産主義の失敗のように怠けることを本当に喜んで怠ける、そういう人もいるかもしれません。でイエス様は何も言っていません。正直わかりません。あえて言うならば、あえてちょっと問題発言かもしれませんが、あえて言うならば神様にもわかりません。人間を自由な存在として作られたから、作られたので、神様も明日はこいつ一生懸命働いてくれるだろうからたくさん恵みを注いでおこう、そういうふうに分かっていて、私たちを恵んでいるのではありません。そのリスクも込みで神様は私たちに良くしてくださるのであります。私たちが神様にどこまでお返しをするか、どこまで感謝をするか、そんなのは神様は気にしないで豊かに与えてくださるのであります。神様は私たちがこんだけ答えると分かってるから、私たちは神様にこんだけ感謝すると分かってるから豊かに与えるのではなくて、いやそんなの分かんないけど、とにかく私はあなたに与えたいんだよ、私はあなたを満たしたいんだよ、私はあなたを愛したいんだよって、神様は私たちに愛を注いでくださっているのであります。恩をあなたで返す人がいるかもしれない、でもそのリスクも込みで神様は私たちを愛してくださっているのであります。いや私たちが神様の愛に応えましょうって言ったら応えられない、その私たちであると分かって神様は私たちを愛してくださっているのであります。本当に一方的な恵みで、私たちがどう応答するかわからないけれども、とにかく神様は私たちに豊かに豊かに豊かに与えてくださっているのであります。そのことを本当に感謝して歩んでいこうじゃありませんか。この主人5時だからもう意味がないって言わなかった。もう5時になっちゃったから、もう6時までしか1時間くらいしかないからもう意味がないよとか、5時だからもう来る人いないよとか、もう役に立たないよとか、経済的にもう効率悪いよとか、そんなことを言わないで招いてる。うちの農園で働いてくれないか、今日もあなたを招いてる。効率を言ったらもっと方法あったんじゃないのって思うかもしれない。いや効率を言ったら こんなやつ作ってどうするの、こんなやつ用いてどうするの、思うかもしれない。でも神様はそんなことを言わないで私たちのことを招いている。うちの農園で働いてくれないか、今日もあなたを招いている。この招きに応えようじゃありませんか。気前よく与えてください。気前よく豊かに与えてくださる神様の愛をいっぱいにいただいて、本当に 私たちのなすべきことは本当にそれに感謝して、感謝してありがとうございますって感謝して受け取ることです。本当に神様の与えてくださった恵みをいっぱいにいただいて感謝して歩んでいこうじゃありませんか。お祈りをいたしましょう。愛する天のお父様、あなたの大きな大きなご愛に心から感謝をいたします。あなたはもう諦めだよとか、もういいよとか決して言われないよ。私たちのことを招き、うちの働きで働いてくれよと今も声をかけてくださっている方であることを心から感謝をいたします。そして本当に私たちが自分の力で得ることができない豊かな豊かな豊かな恵みを、愛を、命を与えてくださっていることを心から感謝をいたします。私たちをこの天国に歩ませてください。この神の愛の支配の中に歩ませてください。本当に神様などの恵みにあふれて、感謝にあふれて歩んでいくことをならせてくださいますようにお願いいたします。神様、今週の1週間の歩み、戦いもあるでありましょう。がっかりするようなこともあるかもしれません。なんで私はこんな目に遭わなければならないんだろうかと、
そんなような思いをすることもあるかもしれませんけれども、あなたは豊かに与えてくださる方であることであると、あなたは本当に豊かに満たしてくださる方であることを本当に感謝して覚えて、感謝して歩んでいくものとならせてくださいますようにお願いをいたします。ありがとうございます。祝福を豊かに満たしてください。イエス様のお名前によってお祈りを申し上げます。アーメン。